日本滋賀県を移し、唐崎唐崎は、滋賀県を移しの町名。現行行政地名は、唐崎一丁目から唐崎四丁目。大津市の北部に位置する。琵琶湖の東岸にあたり、北で、下半本、南で西側、南西で、波水家町、滋賀里、西で、弥生町、北西で、あのおと隣接する。湖西線の東側で、東の琵琶湖岸から1.2丁目。 古西線の西側で南から3.4丁目が並ぶ。唐崎の松。天保五年の観光。奈良時代以前から地名として見られ、滋賀郡に属し、唐崎、新前、新崎とも書かれた。万葉集の、さざ波の滋賀の唐崎美ゆきあれど、大宮人の船町か熱の歌にも読まれ、当時から港の機能を持っていたことが伺える。 平安時代には七瀬払い書の一つとして知られ、影浪日記では、都人がここへ払いに向かう様子が描かれている。この時期の和歌にもしばしば取り上げられ、枕の創始でも、先は、唐崎、美穂が、先と、名所として書き残されている。平安末期頃からは、日吉大社へ向かう、神越の旅所なっており、武学が捧げられていた。またこの地の唐崎の松は、 大見発見の一つとされ、松尾芭蕉の野沙汁機構では、唐崎の松は花よりおぼろにての句が残されている。江戸時代以降は、現在の唐崎にあたる区域の大半が、滋賀郡下半本村に属し、1889年の町村政志向においては、下半本村大技下半本の一部、1951年の下半本村の大津市への合併に伴って、 大津市下半、本町の一部となった。1979年7月15日、下半、本町、坂本安農町の各一部から、新たに行政地名として、唐崎1丁目から唐崎4丁目が成立した。2019年4月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。 私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。